お待ちしてたんですよ。ん？何かあったのか？はい、実はですね、団長さんたちに会いたいと言っている方がいらっしゃいまして。何か依頼ですかね？そんならオイラたちの方から会いに行くぜ。そいつはどこにいるんだ？それがですね、聞いていないんですよ。次に会えた時でいいとおっしゃっていまして。次会えた時ですか？どうやって会うんでしょう？あちらから会いにいらっしゃるってお話でしたよ。って言ってもよ。やあ、こんにちは。あ、いらっしゃいませ。ん？よろず屋に子供の客？団長さん、この方が今話していたお客様です。こいつが？やっぱりあなたが団長だったんだ。あなたが依頼人さんですか？ああ、失礼。僕はカイム。シェロカルテから聞いただろうけど、あなたたちにお願いしたいことがあるんだ。こいつがオイラたちに会いたがってたってやつなのか。シェロカルテ、この人たちを紹介してくれてありがとう。私は何もしていませんので。じゃあ団長さんたち、あとはお願いしますね。あ、はい。カイム君、依頼のお話を聞いてもいいですか？うん、聞いてもらいたいんだけど、あまり不特定多数の人の耳には入れたくない話なんだ。あなたたちの気空艇グランサイファーに案内してほしい。そこで話すよ。あ、はい、わかりました。じゃあ行きましょう。よし、ここなら大丈夫だろう。うん、でもその前に。シェロカルテから聞いて予想はできてたけど、本当に随分とあっさり僕を信用するんだね。え、どういうことですか？僕が子供だから警戒心が湧かないというのも理解はできるけど、世の中には子供を利用した犯罪も少なくない。気をつけた方がいい。そうかもしれませんけど。まあ言われてみればオイラたちも軽率だったかもしんねえな。僕のことを信じてくれたのはとてもありがたいと思ってるよ。逆に僕もあなたたちを信用してるから一人でここまでついてきたし、そもそもお願いをしようと思ったんだ。おう、ありがとうな。じゃあ早速だけど本題に入らせてもらうよ。
はい、依頼の話ですね。うん。あなたたち、白雨戦争はもちろん知っているよね。はい、知ってますよ。昔あった空の民と星の民の大きな戦いですよね。まあ、大まかにはそうだね。当時、この空の世界の各地で熾烈な戦いが繰り返された。そして、最終的には星の民を撤退させることに成功した。空の民の勝利だったと言えるだろう。うん、それはオイラたちも知っているぜ。あなたたちにはその戦いでもう一度空の民に勝利をもたらしてほしい。ん？もう一度って何のことだ？あの、白雨戦争ってすごく昔のお話ですよね。そうだぜ。白雨戦争をもう一回やれってことかよ。あなたたちの困惑はもっともだ。だから、まずは実際に体験してもらった方がいい。これを。ですか？うまく言えないんですけど、なんだか不思議な気配がするような。おいらもだぜ。さすがだね。やっぱりあなたたちにお願いすることにしてよかった。どういうことですか？このカードは一体？そのあたりも含めて、やっぱり実際に体験してもらいたい。体験つってもよ、何をすればいいんだ？あなたたちはこれまでにもたくさんの魔物や青少獣と戦ってきたって聞いてるよ。それと同じように現れる敵を倒してくれたらいい。それがこの世界を救うことにつながるから。世界を救うだって？そりゃどういうことなんだ？これはこの空の世界を救うための依頼なんだ。あなたたちならきっと果たしてくれるって信じてるよ。でもどうやって？言っただろ、まずは体験してほしいって。それじゃあ始めようか。ですか？私たちグランサイファーにいたはずじゃ。なんだか嫌な雰囲気がしませんか？だな、空気が重いっていうか。あっち見てみろよ。もしかして戦場？一体何が起きてやがるんだ？これってカイム君の言ってた、とりあえず実際に体験ってことなんでしょうか？
あいつ、いつものように魔物とか青少獣と戦えばいいって言ってたよな。気持ちはわかるけどよ、だからってどうすんだ。確かに、ここがどこなのかもわかりませんしね。やっぱり戦うしかないんじゃねえか。カイム君はこれが世界を救うことにつながるって言ってましたね。だな。となれば逃げ出すことなんてできるわけねえよな。はい、何が起きるかわかりませんし、気をつけていきましょう。おかえり。あ、カイム君。無事に戻ってきてくれたようで何よりだよ。なあ、あれは一体何だったんだ。オイラたちよくわかんねえけど、どっかの戦場みたいなところにいたんだけどよ。ちゃんと説明するよ。でもその前にお礼を。突然のことにもかかわらず、ちゃんと成果を上げてくれてありがとう。やっぱりあなたたちにお願いして正解だった。成果ってことはあれでよかったのか。うん、初回としては十分だよ。初回ということはまだ終わりじゃないんですね。順を追って説明するよ。まずあなたたちがいたのは青少獣の記憶の世界だ。具体的には白雨戦争の時の記憶だね。白雨戦争だっけ。じゃあオイラたち過去にいたってのか。そうじゃない、記憶の世界だって言っただろう。つまりあれはかつてあった戦いの記憶を青少獣が反芻していて、その中に入ったってことだよ。難しいです。全て理解する必要はないよ。団長、僕が渡したカードを見せて。このカードはとある青少獣の企みを阻止する鍵なんだ。青少獣の企みですか。その青少獣は様々なものの記憶をたどることで世界創造から現代までのデータを集めてる。あなたたちが入った白雨戦争時の記憶の世界は青少獣の目的にとって特に重要なものなんだ。データを集めてるんだとか。そう、白雨戦争はこの世界にとってとても大きな分岐点だからね。青少獣はその中にあったいくつかの分水嶺であらゆる可能性をシミュレートしている。ますますついていけなくなってきました。頑張れルリア、オイラも頑張るからよ。とまあいろいろと説明したけど、全てを正確に理解してもらう必要はないよ。これは
協力を仰ぐにあたっての誠意として話しただけだから。でもなあ、お前は理解できたか？本当か？じゃあ、わからなくなったら頼りにしますね。ともかく、問題なのはその青少女の目的なんだ。奴らは新世界を創造しようとしてる。新世界って新しい世界ってことですか？そんなことができるっていうのか？できるんだよ、あの青少女には。途方もない話ですね。その世界を作るために歴史のデータとかを集めてるってことか？その通りだよ。そこで、あなたたちには、その邪魔をしてほしいんだ。具体的には、何をすればいいんだ？青少女が、歴史の分水嶺に対して行う、シミュレーションの妨害。つまり、さっきのように、記憶の世界での戦いに、加わってほしい。あれで、邪魔をすることになるんですか？うん。奴らのシミュレーションにとって、あなたたちの存在は異物。シミュレーションがうまくいかなければ、新世界創造のためのデータを収集することはできない。なるほど。なんとなくわかりました。ああ、そういうことなら、オイラたちにも協力できそうだぜ。じゃあ、引き受けてくれるんだね。うよ、任せとけってんだ。あ、そういえば、もしもその新世界が作られてしまったら、どうなるんですか？一つの可能性としては、新世界創造の余波で、この空の世界は滅びる。もしそうならなかったとしても、新しい世界では、かの青少女が支配者だ。星の民との戦いだった、破空戦争のような大きな災いが、また起きるかもしれない。どっちにしても、とんでもねえじゃねえか。そう。だから、それを阻止するために、あなたたちに協力をお願いしてる。気合入れねえとなんねえみたいだな。頼むよ団長、このカードを持っていて。そのカードが記憶の世界に干渉するための鍵になってる。やっぱり不思議な力があるカードなんですね。最初に感じた気配は気のせいじゃなかったってことだな。頼りにしているよ。